ナミさん、ステーキングのレポートありがとうございました。これからもどんどんレポートをしてくださいね。で、今回はですね、私、カルダノエイダがこれからどういうふうな富をもたらしてくれるのかをちょっと直球でね、考えてみたいと思いまして試算してみました。例えばね、10万エイダ持ってる人が今だいたい1エイダが200円ですよね。で、10万エイダ持ってるとどういうことかっていうと、今ね、2000万円分の、まあ、日本円に換算ができるということになります。10万エイダ持ってる人は現在2000万円持ってるってことになりますよね。で、10万エイダ持ってる人が、じゃあね、エイダが1000円になったと仮定しましょう。今から5倍、そうすると日本円に換算して1億円、まさに送り人ってことになります。本年度中に、今年中に200円のエイダが1000円に行くかどうかは分かりませんけども、まあ来年とか行くんじゃないかなと軽く考えてます。そうすると10万エイダ持ってる人は、まあ今年来年ぐらいで1億円を手にすることになるんですよね。いわゆる送り人ですよね。そしてですね、チャールズ・ホスキンソンさんはこのエイダ、体の1エイダ2000円から1万7000円にすると、そういうふうなターゲットをお話しされたことがあると思います。そうすると最低でも10万エイダ持ってる人は2億円の価値を持ってるってことになります。そして最大で1万7000円になった場合は17億円ですよね。10万エイダ持ってる人が17億円、すごい話ですよね。これがプレセールで十数万円買った人にもたらされるってことになります。そして1エイダ、だいたい最小単位で買った人は、最小単位で買った人はね、プレセールで40万ぐらい持ってるんじゃないかなと思うんですよ、ね、最小単位で十数万円で購入した体の、これが40万エイダです。で、これがですね、1万7000円1エイダになったらいくらの資産価値になるかと言いますと、68億円ですよね。すごいですよね。もうね、子や孫の世代までこれでやっていけるんじゃないかなと思います。これに加えてステーキングですからね、数千万円、数億円のステーキングがここに加わるということでございます。いやー、本当にエイダって楽しみですね。それではまた、ナミさん、次回のステーキング情報でお会いしましょう。さよなら、さよなら、さよなら。